では続いてこの時間はゲストをお迎えしています。東証一部上場、証券コード8159、株式会社立花エレテック代表取締役社長の渡辺武夫さんです。どうぞよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。いらっしゃいませ。はい、ご無沙汰してます。ご無沙汰でございます。こうやって定期的にですねおいでいただいて、はい、仕事の業況を、解説いただいてます。はい、じゃあ簡単に、業績の方まずそうですね、前期の、はい、実績からちょっと、はい、前期はこのグラフにもグラフでご覧いただけるようにですね1474という数字に終わりました。はい、でこれは全然比較で55億のプラスであります。55億のプラス、はいはい、で全体はそういうことなんですが、ご覧いただいたらお分かりいただけるようにですね単体ではゼロという数字に伸びがゼロという数字、はい、単体ではほぼほぼ前々期並みとこういうことであります。そういうことですね。はいはい、子会社ので子会社の方で増えてると。で55億のうちですね、この去年の12月にこのそうですね子会社化されたね、子会社化しました高木商会、はい、これがですね47億、 1月から3月の業績を入れましたんで47億という数字が増えております。はい、でそれ以外がまあ多くは海外の方黄色の部分なんですがここで何とか増えて こういうことでございますね。はい、実力的な数字で言いますとほぼほぼ前々期並みだったと。でそこにその高木商会の子会社が入って、はい、数字が大きく上がったと。まあ、こういうことで M&A 効果ということですね。はいはい、でこれが今期になります。今期になりますとこの、高木商会の今度は4月から、フリーに起用してくるんですね。12月とこういうところで、はい、が増えてまいりますので、これが全体で185億増える。そのうちから47引いたら140億弱が増えるという形になります。はい、そうかそうか、はい、でそれ以外を今度は本体並びにそれまでの子会社で伸ばしていく、こういう形になります。176億今期は増やすというご計画ですね。はいはい、そしてその前期のですね売上の中身なんですけれども、はいはいはい、FA、半導体デバイスの状況について、はい、FA の方ではですねここにもありますように PLC、AC サーボ、それとものづくり支援補助金、この辺が効いてですね、微増であったということであります。はい、で半導体デバイスの方はですね一応好調には推移しておるんですが減る分もあったりなんかしますんで、ほぼほぼ一緒という世界であります。で高木商会のやつで先ほども申し上げましたように47億5千万増えてる、こういうことであります。利益はで利益の方はですね、これは一つは大型の設備投資がなかった。あ、はい、はい、で小口商談でそれをこう一つ一つ積み上げたということで、はい、利益率が上がりました。お、はい、それは良かったですね。これが一つ大きいと思います。はい、それから二つ目はですねキャップアップ1500という体質改善プロジェクトをやっとるんですが、この効果が出てまいりまして、はい、不要不急のお金は使わんようになったというのと、やっぱり仕事のやり方そのものを改善してですね、引き合いが小型化しておりますんで手がいりますんで、そういう手をですねこの合理化効率化でそのしのいだということが少数精鋭につながっております。あ、少数精鋭、はい、あですからこの期はかなり少数精鋭 が効果が出てきたとこういうことだろうと思います。体質も良くなったということですね。はい、で3つ目がこの高木商会の連結化でですね、不能の連領ですね、これが特別利益として16億ぐらいありまして、で他に大電車さんの不能の連領、この当時は5年分割ができたもんで、5年目に当たりましてそれが4億弱あったというところで20億ぐらいがこの
純利益のところに乗ってきております。それがこれ、それがこのグラフで見ますと、ちょっと伸び高いですよね。そうなんです、純利益だけ見ますと、はい、すごい、はい、だけど、まあ、言ってみれば特殊な要因が加わっていると、はい、でこれ純利益ベースはそうなんですが、営業利益、経常利益のところではですね、はい、先ほどの少数精鋭効果が出とると、こういうことになります。はい、前期はその他にもなんか結構トピックスが、はい、あったんですよね。で、まあ、去年あの1年、それも後半の方だけここに、書かせていただいております。で10月にこの自己保有技術力をアップするということで、あのシステムソリューションビジネスを本格展開ということで、ロボット営業プロジェクトを発足しております。いやいや、ロボットですね、はい、から11月にあの 東京市場にですね、本格的に腰据えてということもございまして、あの自社ビルを購入いたしました。で12月に先ほど触れました高木商会を連結子会社化した。からまあ、そういうことを受けまして業績がぐっと上がるだろうということで、株式分割を発表させていただきました、はい、でこの4月1日付で、あの1株を 1.2 株に、はい、そうしますと相乗効果が出てきますよね、はいはい、そういう具合にさせていただきます。分かりました。そして、先ほどは中期経営計画をご発表になりました、はい、これはやっぱり、はい、あの株主の方、投資家の皆さんも、はい、ちょっと注目しているところだと思いますので、はい、じっくりとお話しいただきたいと思いますが、はい、2021年、20年度ですね、はい、21年の3月に、創立の100周年を迎えます。100周年、はい、でまた足元では今期の売上予想がですね、1650億とこういう数字であります。でいよいよ2000を目指してやっていかないかね、2000目指してという中で、はい、あの今まで通りではなかなか難しいと、うんうんうん、だから新しいことに挑戦せないかねと、はい、いうことで、名前をですね CCJ2200 というふうな名前にしました。で C はチェンジ、2番目の C はチャレンジ、で3番目はそれでもってジャンプアップしようということで、はい、CCJ2200 という、うん、あの数字を立てました。で、当面目指すところはですね、この100周年に向かっては確固たる基盤を持った電気電子の一大技術商社、うん、こういうふうになろうということで、はい、いろいろ計画しました。で単体で1110億を1400にしよう、はい、から子会社の方では227億を460で、海外の子会社の方では237億を440、はい、で商業がありますんで決して、まあ、2200で、そうなりますとあの営業利益が75億、はい、今45億なんですが、まあ、75億とこういう数字に、しようと。そうしますと、はい、ここにあります 6年間で売上高を 49.3% アップして、そうなんです、営業利益は 53.1% アップする、はいはい、でその場合あの人員をですね、400名弱増やしてやらないといかん、こういうことが人員増やしてなおかつ利益もそれだけ増やす、はい、ということですね、はい、でその間の投資総額はだいたい87億、うん、で ROE を 8%、 こういうことを一つ頭に置いてやっております。でその中身ですけどもね、どんな戦略なんですかね。で中身の基本戦略としましてはですね、やはりあの本体の方ですが、本社と出先というのは相当実力者が、はい、差がございます、うん、でそれをまず埋めようというのがまず均一化であります、はい、でこれはあの今までやり慣れている仕事ですので、同じやり方で、やれば、うんうん、人員かけていけばできるだろうというやつが1番目です、で2番目はですね、まだまだあのこの日系企業さんにおかれてはあの海外シフトがどんどん増えていくだろうということで、半導体につきましてはですね、国内外一括管理するグローバル事業としての位置づけでやっていこうというのが2番目です。で3番目は先ほども触れました、ロボットで触れましたあのシステムソリューションエンジニアリングという力を増やそうというのが3番目でございます。でそれの、そのシンボライズしているのがロボットということ で、 ロ ボ、 ットです、ね、ロボットシステムということ で、はいはい、で4番目はあの1番目とも関係するんですが、施設の関係においてはですね、あの東京名古屋においてまだまだ弱い、弱小であります。でこれをちょっと強化して第3の柱にしよう、はい、
いうのが4番目で、だから東京にも新しい、はい、拠点を置いたということですね。で5番目はですね、1650億になりましたら、その子会社比率が 35% になります。でそうなりますと、いよいよ3分の1超えてますんで、いよいよその子会社を入れたグローバル経営というのをやっていかないといけないので、その手、あの最初はこのシナジー効果をもっともっと上げていかないかな、で6番目はですね、あの海外ビジネス強化ということなんですが、あのローカル市場開拓においてはですね、あの一番大事なのは技術ということでして、で技術、半導体の方にはもう技術センターを持ってるんですが、これをもっともっと強化する。FA の方では今駐在ベースでおるんですが、これをその駐在員ベースから今度はあの組織ベースに、あの FA の技術センターを作ろう。それともう一つはローカル市場開拓において、日本人がやってたんじゃ、あまあ難しすぎるとということもありまして、あのローカル人によるローカル部隊を作ってやろう。でまあ、数字も1650億になってきますんで、あの CSR 経営ということをもっともっと頭に置いてやらないかんねと、ね、いうことを、はい、まあ、やっております。きめ細かく戦略を立てられている、はい、でまあ、ここにその今の1番目と3番目、はい、こんなことなんだよというふうに、はい、で特に1番目と3番目が、まあ、あの増収につながるところでございますので、はい、あの特にその中でも施設と施設、それと産業メカトロニクスというのがやっぱり出先で弱いんです。あの会社の中 でこれを強化し強化すると、だから人材もどんどん入れてやっていこうというのが1番目であります。で2番目があのシステムソリューションエンジニアリング力の強化であります。でそれをシンボライズしたそのロボットということで、まあ、これを幅広くですね、提供できる力をつけていこうということであります。関東圏にもですね、いよいよ殴り込みをかけてくるという、まあ、そこまでの大層のあれはないんですが、あの波にやってもこれぐらいはいくだろうということであります。わかりました、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。株式会社立花エレテック代表取締役社長の渡辺武雄さんにお話伺いました。